スーパーで買い物してて、牛乳の消費期限を見て、それがもう12月20日とかになってると、ああ、もういよいよクリスマスやなっていうふうに思いますよね。スケノダンチの夕刊夕刊。この番組はカナダ有根準州移住7年目、まだまだ駆け出し有根の私、スケの団地が初心者目線で有根の魅力を紹介する番組です。よろしくお願いします。いやー、いよいよクリスマス近づいてきておりますけどもね、まあ、牛乳の消費期限の日付なんですけども、誕生日なんかでも同じ現象が起こりますので、ちょっと皆さんも要チェックしていただければなというふうに思います。さて今週もあのクールな4人にお話を聞いてきましたよ。カーリングおもろい、有根の日本人チームに直撃インタビュー3。有根の日本人カーリングチームの皆さん、亮太さん、牧さん、圭さん、慎吾さんにその魅力を聞くインタビュー最終章です。前回はもぐもぐタイムや技術向上のための練習方法について、さらに経験がものを言うスポーツでありベテランであるほどうまい、フィジカルコンタクトが少なく怪我も少ないので年齢を問わず楽しめる障害スポーツであるということが聞けました。現役のカーラーからのお話を聞いて、私スケの団地をはじめやってみたいと思われた方もリスナーの中にいらっしゃるのではないでしょうか。カーリングやってみたい、何から始めたらええの？教えて寿司ボンバーズのみんな。じゃあ俺カーリングやるぞってなった時に、うん、最初に何をどういう用意が必要なんですか？野球やったらグローブとかね、バットとか。なんだろう、うん、じゃあアザラシさんどうですか？まあ一つはやっぱりあのスイープするためのですよね、ブルームが必要だったりとか、うん、あとやっぱ氷の上すごく滑るので、なのでこうそのカーリングシューズじゃなくても内履きのインナーシューズにそのグリップっていうゴムをはめることによって実際にプレーすることができるんですね、うん、でただあのそのストーン投げるときにやっぱ滑るので、その時はスライダーっていうものを履かせる、うん、と、まあ別にインナーシューズでもできますので、まあ、なんでブルームとそのグリッパーとスライダーさえ揃っていれば、まあ、どなたからでもできるんじゃないかなとは思います、うんうん、K はだってそれだもんね、グリッパーとスライダーと自分の体育館趣味みたいな、そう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 、僕とかはそのカーリングシューズみたいなの一応なんか買ってはいるんですけども、まあ、始める分には全然そうやってインナーシューズとグリッパーとスライダーで始められる、うん、そうね、そんなもんやね、比較的その初期費用あんまりかからないスポーツじゃないかな、ウィンタースポーツ。大体トータルで最安どんくらいから始められるんですか？続けるかわからん人はレンタルが、うん、あのシーズン通して貸してくれるから、うんうん、始めやすいスポーツじゃないでしょうか。なるほど。多分また後でも見せてもらうと思うんですけど、うん、そのブルームは全然その掃除用の、うん、まあ、デッキブラシとかそういったものとは全然違う、また違うやつ、うん、昔はそういうの使ったみたいだよね。あ、そう、昔はほうき、ね、使ってて、え、どっちかって言ったいうとほうきに近い形状なんですか？どっちかというとブラシ、ブラシ、うん、あの日本の小学校でトイレ掃除してたようなああいう形、まあ、それも多分 2,30 年前はそうやったけど、うんうんうん、今はもうほんと競技用のブラシがあって、ほうほうほう、ちょっと特殊だ、うんうん、なるほど、グッズもそうやね、すごいするもん、筋肉、え、筋肉筋肉どこは体幹はすごい使うね、やっぱり氷で立たなきゃいけないから、うん、どうしてもあの
滑らないようにちょっとバランスをどうしてもその体幹使ってグッと捉えたりとかバランス調整したりとかして、でストーン投げるときもやっぱり体幹を使ってバランスを崩さないように投げるので体幹の筋肉っていうのがだいぶ鍛えられる。そうですね、腹筋背筋とか、そうね、コア全部かな、上半身かなっていう気はするけど、はあ、そう下半身もいいんだね。そうか、下半身だな、どっちか。なんかスイープする人たちはどっちかって言ったら上半身の筋肉、そうだね、はあはあ、うん、背筋、そのストーンを投げる分に関してはもうそれは下半身と、そうコアの部分が必要だけど、うん、そう、なんかポジションごとでもしかしたら使う筋肉とか、あの鍛えるとか、あ、なるほどなるほど、特にね、リードとセカンドはスイープだから、うん、そうですね、持久力もじゃ必要だね、そうだね、いろいろ必要だね、 2キロマラソンだから、うん、うん、あ、そう、1個忘れてた、あの、はい、これエッセンシャルじゃないんだけど、うん、あのストップウォッチ、あ、結構面白いから、そのなんか競技で使うものとしては、うん、そう、なんかストップウォッチ何に使ってるかって言ったら、うん、このね、間、向こうとはこっちの間をタイム測ってるんですね、いつも。ストーンを投げた後にね、はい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 、でストーンが何秒ぐらいで向こうつくかによって、あ、じゃあ今日の氷はまだ滑らないとか、あ、なるほど、そうで、あ、滑ってきたらとか、どんどんこう変化していくんで、ほうほうほう、そう、ストップウォッチが結構、その、ありがとうございます。今ブルームが登場しましたけども、あ、そうか、あの毛じゃないんやっていうところかな、まず、そう、昔はね、うん、豚の毛とか使ってたらしい、へえ、うん、今はもうこれ競技用のはもう競技用でもう確立されてて、公式戦とかはその公式戦用のやつ、これどう形容したらいいんかな、なんていうかな、あのデスクチェアの、うん、あの肘を置くところみたいな、まあ黒板消しぐらいのサイズの、そうね、うん、結構硬、うん、硬い、中にパッドが入ってて、うんうんうん、これ取り外してできるんだよね、このトップは、うん、出た、え、もしかして消してくるから時々交換しないと、はあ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 、そう、え、これももしかしてこのパッドもいろんなタイプがあって、その時によって使い分けるみたいな、うん、あ、奥深いな、で色もあるんですよ、これ選手の好みなんですけども、ほうほうほう、あと多分公式戦だとちゃんと見やすいように、あの黄色かオレンジかとかだったかな、確か決まってるんですけども、黄色だね、公式戦は、うん、でやっぱりその見づらい色っていうのが、例えば青とかすごい見づらいんですよ、氷が、ね、K 使ってるから、そうなんですよそうそれはやっぱり選手の好みで、なんかいろいろとかもね、あのデザインとかもいろいろあったりとか、このブルームのこの絵の部分もそうなんですけども、うんうんうん、あの亮太くんとマキさんが使ってるのはあのユーコンのデザインが入ったブルームだったりとかもするんですけども、それ本当に人それぞれかな、と材質もいろいろあって、スティックというか棒の部分の方、そうそうそう、グラスなんだけど、多分俺が使ってるのはカーボン、ほうほうほう、だ軽いだけど、はい、そうなんです、なるほど倍ぐらいです、これまずベーシックなやつです、ね、そう、まあでもこの絵の太さもあるよね、確かね、そう、あ、これ自体が折れることってめったにないらしいから、うん、まあここは消耗品なの、うんうん、パッドの部分は結構シーズンで1回とか買えたりするんだけど、それ以外はもう1回買えば、うん、まあなんか減るもんでもないし、うん、なるほど、ちょっと使えますね、うん、持ってみてどう、結構軽い、あ、そう、思ったより軽いっていう印象ですよね、うんうん、シューズに関してはこれで、あ、それが、あーはーはー、カーリングシューズを今見せていただいておりますけども、もちろん上の部分も普通の靴と変わらないんですけど、うん、これがグリッパーっていってゴムの材質で、これを履いてあの氷であの滑らない、うん、でこれを脱ぐと、うん、あ、はあ、はあ、取れる、取り外せる、スライダーってさっきね、警戒してたんですけども、いいのこれ、いいっしょ軽いやつ、ソールの部分を取り外して、うん、でこれが滑るんですよ、こういう、はいはいはい、なんでこれを履いて左足にスーッと、ほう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 、優しい、だから滑る方の足と滑らない足があって、そうなんです、ね、それは利き足とかによって、そうです、そうです、うんうんうん、基本的に、まあ、右利きだと左足が滑る方なんで、右足の方はもうゴムの下に何もない、ただのゴムの普通の、なるほど、はい、で通常の移動用とかだとやっぱり滑ると、まあ、危なかったりとかするので、うん、移動するときはこのグリッパーっていう、まあ、ゴムのカバーみたいなやつをつけて歩くって感じですね、うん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 、
このコーティングのポイントだね、この、トーの部分の。そうですね、なんか右足が投げるときにボールにこう擦るの、はい、ああそうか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 、そうか、その時のコーティング消耗しないようにって感じですね。あ、そうかそうか。これ自主的にやったの？これは店にやった。あ、店にやった。アッパーの部分が氷を舐めるようになるから、その糖の部分のコーティングが重要と。おお。そうなんや、奥深いな。厚みにでも違うんだよね、この白いところ。ああ、そっか。このここの、はあ、ははあ、この厚い方がよく滑る。うん、ソールの白い部分のスライダーの部分のここが厚さによってスピードは変わってくるんですよね、うん、そう。え、それどういう原理です？どういう原理なんですか？僕のちょっと頭ではまだわからないですね。これ今分かる、今お手元にあるのが5ミリぐらいかな。これで標準ぐらいですか？5ミリぐらい、これ初心者用かな。あ、なるほど、はい、クォーター1とかじゃないか。そう、クォーターより1個やった確か。あ、本当、うん、560。そう、560。なんでこれが初心者用なんで、その初心者でもあんまり滑らないから、とりあえずはちょっと滑ってみて、その恐怖を感じないぐらいのスライダー。ほうほうほう、なるほど。で、僕が持ってるのはそれの1個上で、僕去年はこの同じ厚みだったんですけども、もうちょっとパワー欲しいなとかなると、もうちょっと厚み、うん、で多分りょうたくんが一番今、そうだ、俺は結構分厚いのに今年から変えてます。なんで人それぞれのパワーとか慣れとかそういうのでどんどん厚みが変わってくる。うんうんうん、いいのこれ。軽い。これ今回プレゼント。いやいやいや。視聴者プレゼント。リスナー。じゃあ。ちょっとまだ。これ。いくら？しかも3入りです。おお。これは普通は。これそこそこするでしょ。これそこそこした。200ぐらい。130とかそんな。ああ、ほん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 。ブルームは？ブルームはこれ130とか。ほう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 。どうですかこのチームで、じゃあ今後目標というか、なんかどういうところを目指してこのチーム寿司ボンバーズは楽しく怪我のないようにやりたいと思います。もうそれはものすごい今回伝わってきました。間違いないやろなとは、はい、やっぱり冬の間引きこもらないで暗いので言うので、うん、やっぱり試合に来るのが楽しくなるので、楽しみながらやりたいと思います。うん、そう、でもそれで始めた理由の一つかな、うん、冬の間。うんうん、個人の目標ですね。いや、でも個人の目標もね。大事、ね、大事。そういう動機っていうか、楽しく。なるほど。そうだね、うん、あとはもう、練習して上手くなれる。楽しいもん。何よりです。はい。うん、Yes!結構どうですか。まあ、そうですね、チームの目標としてはやっぱりマキさんの言ってた通り、やっぱ怪我をしないっていうのをやっぱ徹底してやっていくことと、まあ、やっぱそのチームの輪を大切にしているところがあるかなとは思います。で、まあ、個人としてはそうですね、まあ、やっぱりまずはカーリングを慣れていく、うん、あとはそのゲームの奥深さをこう学んでいくっていうことに重点を置いてやれてはいいのかなと思います。なるほど。そうですね、僕はもちろんね、さっきマキさんとね、ケイが言ったように、まあ、怪我なく楽しみたいっていうのはもちろんそうですけど、まあ、去年ね、新しくこのチームで始めて、うん、すごい楽しくって、で思いのほかね、まあ、枯れたりとかしたので、今年はできれば勝ち越せたらいいかなって感じですかね、そのシーズン通して。そうね、はい、去年は越したギリギリ負け越したぐらいだったんで、確かね、そうだよね、そう、うん、なんか去年も結構良かったけど負け越しではいたので、今年はまあトントンか勝ち越せたらもういいかなって感じですね。ちなみに何勝何敗ぐらいやったんですか、実際。やったっけね、なんか多分全部で20試合ぐらいあるんだよ ね、20試合ぐらいなんですね。7勝か8勝ぐらいしかしてなくて、そんなもんだね、11敗とかそんな感じだったのかな、うんうんうん、ギリギリ負け越しぐらい、そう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 、なるほど。そうね、と個人的にやっぱり僕サードって言って、まあ、スキップに結構近くていろいろ喋りながらその選手とかも組み立てたりとか、そこにももうちょっと多分ね、リードとセカンドよりかはもうちょっとやってるので、そこの部分をね、もうちょっと亮太君からいろいろ学んで、その作戦の立て方とか、こうなったらこのストーンがこっち来たらどうするとか、そういうのもちょっと瞬時に決められるように
と学んでいきたいですね。なるほど、はい、何勝何敗でした？8勝12敗8勝。あ、去年の、いけそうっすね。あ、じゃあ結構負け越してるか。じゃあ今のところ、ね、うん、マイナス4だもん ね、 そうね。借金ゼロで借金ゼロで。今年は、はい、今年は今のところ11月末現在で今のところ4勝3敗。お、勝ち越してる、この調子でと言ってください、ね、はい、応援してます。キャプテン、ポッドキャスト、キャプテンはいかがですか？キャプテンですか、はい、それなんかそんなみんな真面目やねんけど俺何をあまりなくてどうしようかなって今ずっと喋ってる間に考えようかなと思ってるけど、まあ、怪我なく、うん、安全に、まあ、それ大事、一番大事、まあ、でも倒しってのは多分一番のポイントかな、うん、それはもうカーリング始めた時からずっと変わらずやってんだけど、あとはなんだろうな、まあ、その勝ち越したいっていうのは、まあ、去年より上回りたい2年目やし、まあ、多分上回れると思ってんだけど、ただこれはあまりこのチームの僕よって感じではないねんけど、その初めて多分7年目か8年目かな立つんだけど、今思ってんけどこれ多分結構続いてんなと思って、うん、でこのだから続けていけたら、もしメンバーは結構今まで入れ替わり立ち替わりしてんだけど、まあなんか俺ももしかしたらいつかいなくなるかもしれないし、うん、みんなもいつかしたらねライフがあるからできない日とか、まあ、メンバーも変わるかもしれないけど、なんかそのせっかくなんかの縁があって、まあ日本人だけじゃないけど日本人がメインで始まって、はい、なんとなくまあチーム結構その集めんの苦労した時とかもあったし、うん、まあ、なかなかマイナー競技なんで人集めっていうのは大変なんですけど、いつもなんとかギリギリ世に集めたりしてなんとか毎年できてるんで、これをまあ誰かが続けてってくれたらすげえ嬉しいなと、うんうんうん、でなんかよく言えばなんか僕らの世代結構もうみんな言いたくもそうやけど、はい、子供とか大きくなってきてるから、うん、まあ、誰か子供とかが始めてくれたらそう一番嬉しいかな、うんうんうん、なんか20年後30年後におじいちゃんになってこうやって上からビール飲んでわしが教えたいわしが育てたと、そう、なるほど、とか言って見れたら一番多分幸せじゃないかなと、ね、うん、ね、うん、思います。なるほど、うん、じゃあこの後、練習の方引き続きちょっと見させていただきたいと思います、はいはい、よろしくお願いします。エンディングでございます。ユーコンユーコンはスタンド FM、 YouTube、 Spotify で毎週金曜日に配信しています。ぜひグッドボタン、コメントとお待ちしております。よろしくお願いします。またインスタグラムでは最新情報も発信しておりますので、そちらのフォローもよろしくお願いします。寿司ボンバーズの皆さんへのインタビュー最終章いかがだったでしょうか、ね、まあ、カーリングを始めるにあたりまして最初に用意すべきもの、トレーニングでありますとか、今回はさらに寿司ボンバーズのチームとして、また個人個人の今後の目標についても伺いました。で、このインタビューの後にですね、そのまま練習風景を見せていただく予定だったんですが、この日ね、スペシャルオリンピックの大会が行われていてですね、練習のためのシートが確保できなかったため、この日はちょっと残念することになってしまったんですが、翌日夕方6時半から行われていました公式戦にですね、私、息子と2人で観戦に行ってみたんですが、ほんまにめちゃくちゃかっこよかったですね、カーリング場のアイスの上の熱気がもうねすごかったです。8シートかな全部あるんですけども、その8シートで全部8試合同時に行われているような感じでして、そこに寿司ボンバーズの皆さんもそこで試合されておられまして、時折笑顔も見られて、もうものすごいやっぱり楽しんではるんやなっていう感じプラス、まあなんていうかな、多少の緊張感緊迫感みたいなものもねすごく伝わってきて、
面白かったです。僕にとっては初めて見る、目の前で見るカーリングの試合だったので、うん、本当にすごい経験をさせていただきました。4人ともね、お話を聞いていた時の姿とはまた違ってほんまにすごいかっこよかったですね。それで、息子も夢中で見ててですね、興味を持ったので、ぜひね、今後寿司ボンバーズジュニアとかね、寿司ボンバーズアンダー10とか、まあ、アンダー15なのか、まあ、わからないんですけども、インタビューの中で亮太さんが言っておられたような、次世代育成も今後していっていただければいいのかなというふうにすごく感じました。寿司ボンバーズの亮太さん、牧さん、圭さん、俊吾さん、お忙しいところお話聞かせていただきありがとうございました。ほんまにリスナーの方々にもカーリングの魅力伝わったんじゃないかなと思っております。私スケの団地自身も一度ですね、本当に、アイスの上で練習参加させていただきたいと思ってますので、その時にはよろしくお願いします。またユーコンユーコンでは今後も寿司ボンバーズを応援していきます。といったところで、ユーコンユーコン今週はここまでです。お相手は私スケの団地でした。それではまた来週金曜日にお会いしましょう。さようなら。月の団地のユーコンユーコン。